はい、どうも皆さんこんにちは、京介です。今日なんですけれども、僕が関東で仲良くさせていただいている三上利休さんとコラボさせていただくことになりました。イエーイ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。三上さんは東大生 YouTuber として今活躍をされてまして、で、まあ、今回仲良く、まあ、させていただいているということ で、ね、コラボさせていただくことになりました。よろしくお願いします。ありがとうございます。で、今回なんですけど、僕 YouTube まだ始めたばっかで、ちょっと YouTube のことをあまり知らないので、その三上さんにその YouTube の、まあ、極意みたいなのをちょっと今日は聞いていこうかなというふうに思ってるんですけど、よろしいですか？YouTube の極意みたいな、ちょっとなんか重い感じがしますよ。まあ、その三上さんがそのやっぱり YouTube 始めて、はい、そのやってきたと思うんですけど、今登録者が70人の登録者がいて、今みんなにこう面白いと思ってもらえるようなその動画を載せていこうと思うんですけど、三上さんがその YouTube 始めた当時ってどういう感じだったのかなっていうのをちょっと聞きたくて。そうですね、僕最初ゲーム実況をしていたんですよ。でそこから結構転々として、今はなぜか政治の解説がメインになってるんですけど、結構こうやっていろんなこと試すのが大事かなと思いますね。あ、そうなんですね。で、はい、いろいろやっていく中で、こう皆さんちょっとコメントをしていただくこともあると思うんですよ。ここの部分面白かったとか、感想だったりとか、それに合わせてどんどん軌道修正しました、ね。そうなんですね。はい、ちなみに三上さんがこう動画のステップの中でなんかバズった動画みたいなのってあるんですか？バズったのは昔ヒカルさんのなんか炎上した事件とか解説した動画。僕ヒカルさんめっちゃ大好きです。そうなんです。僕も大好きです。そうです。動画もその2本目に載せてるんで、みんな見てください。急に宣伝よろしくお願いします。でもそれが今から、2年半ぐらい前に撮った動画になるんですけど、今多分80万回ぐらいの再生いってて、そうなんですね。それが伸びましたね。あ、そうなんですね。その動画系、その炎上した人の動画をなんか解説みたいな感じ。そうです、そうです、そうです。そうなんですね。結構複雑なニュースだったね。あ、そう、わかりやすく。はいはい、あ、そういうことですね。みんなにその分かりやすくっていうことで、結構やっぱそういうのが大事みたいで、僕もいろんな YouTuber さんとお話しさせていただいても、やっぱりこうトレンドに乗るっていうのがものすごい大事みたいですね。あ、そうなんですね。一時期女性の YouTuber タガメの動画いっぱい出たりしてませんでした？あ、そうですね。美容にいいとかね。確かに急上昇ランキングみんなタガメやんね。確かに確かに。とかね。そうなんですね。でもなんかその YouTube って、まあ最近ではないですけど、まあ3年前とか最近始まったことじゃないですか。そうですね。なんでその YouTube 始めようっていうふうに思ったんですか？ああ、でも YouTube に動画投稿したのは今から多分9年ぐらい前なんですよね。マジですか？そうです。部活でスポーツやってた時の動画を勝手に撮って載せてたっていうのがあったんですけど、そうなんですね。あんまりこう抵抗感がなく。そうなんですね。じゃあ普通にじゃあヒカキンさんより早く載せたんか。かもしれない。かもしれないですよ。あんまり大きな声で言いづらい。あ、そうなんですね。でもまあ、YouTuber 始めたのは、もうその時シェアルームしてた友達と、このゲームでこういう解説したら、ゲーム実況者としてうまくいくんじゃないっていう、ちょっと仮説っていうか思ってたのがあって、でまあ結構 YouTube も見るのが好きだったんで、そうです。結構ニコ動画世代なんですね。あ、そうなんですね。それで。なるほど、なるほど。始めちゃいました。大きな過ちを。でも今すごい成功されてるんで、なんかすごいなっていうふうに思いますけど、ちなみにちょっとこれめちゃめちゃ聞きたいなと思ってもらって、はい、なんだろう、怖いな。僕も今、まあ、動画載せていく中でやっぱ登録者っていうのももちろん気になるわけなんですよ、はい、で今チャンネル登録者が70人なんですけど、ズバリ東大生に聞くチャンネル登録者のちょっと増やし方みたいな。増やし方、はい、ちょっとズバリ教えてもらおうかなと。なるほど、はい、難しい、いろいろありますけど、なんかもう一つこれだけ考えた方がいいってなるとしたら、はい、はい、やっぱりクオリティですね。あ、そうですね、動画のクオリティが高いものを出しておいた方がチャンネル登録者数は結構増やすそうですよね。やっぱ編集とかそういうものになるんですかね。そうですね、とか結構サムネイルだったりとか、だから量より質なのかなっていう登録者は特に。そうなんですね。昔はね、結構、ここで言うのもあれなんですけど、コラボして伸ばすとかも結構多かったんですけど、やっぱり、それも、微妙っていうか、それよりも、それを超えてって言えばいいのかな、動画の質が多分大事ですね。そうなんですね。また見たいと思わせるようなね。そうですか。ちょっと、
難しいですね。自分の今の動画のクオリティとかも、はい、見てもらうと分かるんですけど、めちゃめちゃ低いんで。じゃあこっから、ね、いやそうですね、上げていって、はい、まだこれが動画撮るの3本目なので、皆さんちょっとあのこれからいい動画を載せていこうと思うので、ぜひちょっと応援の方よろしくお願いします。で、あの三上さんの方の、 あの動画の方もリンクの方に今回貼っておきますので、ぜひあの三上さんの動画の方もちょっとぜひチェックしてください。じゃあ今日のコラボは以上になります。ありがとうございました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 。すいません、このまま先生ちょっと緊張しちゃった。